はこのゲームをやりたいと思います。このゲームの操作方法は左右にタップして空いている道にひたすら通るゲームです。やったらわかるけどめっちゃむずい。さっき一瞬映ったの気にしないでください。よし、やっと1回行った。2回行ってむずすぎるのでやめたいと思います。やってみてください。これを超えれたらチャットしてください。